闇の底へようこそ。君を待つ間、ずっと考えていたんだ。ひょっとすると君は、この世界にたった一つ残された大いなる可能性なんじゃないかって。光の世界で生を受けながらも、君が歩んできた道は、祝福されているとは言い難いほど困難の連続だったね。何より、故郷を滅ぼされたあの時、君の心は、復讐や憎悪、恐怖といった闇の力に囚われたはずだ。だというのに君は、光の神々に愛され、異界の力を使いこなし、果ては、魔族どもを従えてまでここに立っている。もしかして、光と闇が入り混じること。君の存在こそが、協調なのかい？僕はその協調なるものが、気の遠くなるような神々の戦いに終止符を打つんじゃないかってとっても期待しているんだ。神すら知らぬ未知の概念を体現するものよ。今からでも遅くないから、僕の手を取って、真の大魔王になろう。残念だけど、君の意志は関係ないんだ。この者に触れさせはせぬ。なんだ、しぶとく生きていたの？あれほど命の源を散らしてやったのに。奴に闇の根源の力を注がれると、アストルティアへの憎悪と怒りで腹の中が煮えくり返っていった。もしもあの時俺が大魔王に選ばれていたら、俺の信念は歪んだものになり、今頃アストルティアは奴に真の協調を理解する気はない。それだけは確かだ。ルーティアナ、僕に一度負けているくせに、また同じことを繰り返すつもりかい？仕方ない、付き合ってやろう。魔界の底でわだかまった憎悪と怨念、恐怖と絶望、闇の根源のもとにその全てを結集する。かつてない闇の力が集まっている。困難が迫った時は我の力を使いうまく戦うのだ。ラジン、準備はいいな。御意のままに我が王よ。
ジャゴヌーバー、彼方より来たりし、大いなる闇の根源、あまねく闇を進め、光を根絶する、偉大なる滅びの神なり。